しゃみってなぜ出るか説明できますか？突然、ハクションと出るくしゃみ。実はこれ、体の防御システムです。鼻の中にはとても敏感な粘膜があります。ここに入るのが、ホコリ、花粉、ウイルス。これを感知すると神経が脳へ信号を送ります。すると脳幹にあるくしゃみ中枢が作動。体は一瞬でくしゃみの準備をします。まず大きく息を吸い、胸と喉の筋肉が一気に収縮。そして時速 160km 以上の空気を鼻と口から噴射します。この勢いで異物を外へ吹き飛ばす。つまりくしゃみは体の中を守るための高速クリーニング。ちなみにくしゃみの瞬間に心臓は止まりません。ただ胸の圧力が変わるのでそう感じるだけ。くしゃみは体の防御反応なんです。良ければチャンネル登録、高評価よろしく。